実。ゲームじゃなかったの。 SAO は普通のゲームじゃない。ふざけんなよ。出せ。命がかかっている。これが私の現実。もう生き方なんて選べない。地下栄光への道行きか。ずっと一緒だったのに。星野。これはゲームであっても遊びではない。でも死に方くらいなら選べる。私が私でいるために。劇場版ソードアートオンラインプログレッシブ星なき夜のアリア。